さあ、行きましょう。まずは横の向きから、せーの。下にプッシュ。はい、ステップ。しっかりと足を上げて、膝を上げてあげる。で、そこの距離をなるべくね、離さないようにするといいです。この足が降りてしまうんではなくて、離さないようにしてやってあげると、結構姿勢っていうのは保たれるかなと思います。1、2、3。ダウン。戻して。さあ、繰り返していきましょう。はい、今日も一緒に運動頑張っていきましょう。振付師のオンディです。よろしくお願いします。今日はね、いろんなところでカバーされている YOASOBI さんの夜にかけるでダンスダイエットをやっていきたいと思います。なんかこの曲ってね、本当になんかこう聴いてる方のテンションを上げてくれるハウスミュージックになっています。ハウスミュージックはダンスで言うとステップによく合う動きなので、今日はステップの動きが多くなります。体を動かしたいなっていう人はぜひこのダンスダイエット見て一緒に体を動かしていきましょう。さあ早速ねやっていきたいんですけれども、この曲 A メロ、B メロ、サビというふうに3つの構成になってますので、これを3回ずつ練習していきたいと思います。1回で振り付け覚えられなくても大丈夫です。音の中で3回ずつ練習していきますので、僕と一緒に動きを覚えていきましょう。これを終わらすと皆さんはもう一曲踊れるようになります。まずはリハーサルバージョンからいきたいと思います。それでは行きましょう。レッツスタート。さあ曲がちょっと早いのでね、気をつけながらやっていきましょう。まずは手を横、次は縦、さあまた横ですね。そしたらこの両手を合わせる。そこから 1、2、3 ステップを踏んでいきます。そしたら額、両手を前、首元から下にプッシュ。そこから手を回して、君と僕が再び合わさり、その壁を壊す。まずは横から、せーの、縦、横、下、ゆっくりステップ、ス、下ゆっくりシャ、前に両手下に回して、合わさって、もう一度いきましょう。横に縦、合わせて、ステップゆっくり。さあ額、両手前、下、プッシュ、回して、合わさって、カッカッ。最後のところはですね、カッカッと音がありますので、しっかり一個ずつ止めてやれるとかっこよくなります。ちょっとね音が早いけど、ステップ、ステップ、頑張っていきましょう。横、さあ下に、そしスーステップ、さあそのままおでこ、両手前、下、プッシュ、回して、さあもう一度チャンスあります。頑張っていこう。横から縦、横、下、プッシュ、ステップ、さあおでこですね、両手前、下、プッシュ、回して、さあそこから手を開く。はい、途中の動きですね、おでこ、おでこ、両手前から首からですね、下にプッシュをしてください。そこから回して、君と僕との距離が再び近づき、扉は開かれたという振りになってます。横から、さあもう一度下プッシュ、ステップ、おでこ、両手前から下、回して、さあもう一度いきましょう。横、横、下、プッシュ、ステップ、はい、おでこ、おでこ、前から下。さあ次はですね、3つの動きです。膝、前、後ろ、そのまま2つしゃがむという動きになります。それをカチッカチッカチッ、3つの動きを止めていきましょう。さあ行きましょう。せーの、1、2、3、反対です。さあもう一回ずついきましょう。さあラスト、さあ B メロはね、バランスです。とにかくバランス、膝をしっかり上げること、前に出すこと、そして前かがみになること。うまくいくポイントはね、しっかり前かがみを作ってあげることです。恐れずね、頑張っていきましょう。もう一度右から、せーの、はい、2つ、反対、さあもう一回ずつ、
とマンションとかでね、ジャンプができない人は足だけでも全然大丈夫ですので、とにかくね、体のバランスを大事にやってみてください。しっかりダウンをね、お尻落としていきましょう。せーの。さあ、反対。さあ、もう一回ずつです。反対。さあ、サビですね。サビはですね、腰を一つずつ出していく動き、そしてしゃがんでいく動きになります。そこに手が開いて閉じて開いて下、そのまんまでダウンして上がっていく動きです。まずはゆっくりいきましょう。下、しゃがんで、しゃがみ、ダブルしゃがみから立ち上がる。もう一度いきましょう。はい、しゃがんで立ち上がります。そしたらゆっくりと右足を回す、両手を開く、下から右手をすくってくる。さあ、膝を4つドンドンという動きになります。それをちょっと早いんですが倍速でやっていきたいと思います。この動きを次は倍速で頑張っていきましょう。右足両手からいきます。せーの。しゃがむ。はい、もう一度。次、右足やるよ。はい、潜って右手タッチ、4つ。さあ、もう一度いきましょう。もう一度、右足、両手、下から、はい、4つ。さあ、という動きなんですけども、2セット目がですね、いける人は左からいってみてください。もちろん足も左足になります。キャッチの手も左手。さあ、右手足両手からいきましょう。せーの。もう一度繰り返し、右足を出すよ。両手パッ、右手キャッチ、4つ。1、2、次は左足から頑張って。ほっほっ。さあ、もう一度左足、左手キャッチ。今度は2つだけ。さあ、ということで YOASOBI さんの空にかけるです。やっぱりね、気持ちがこう高揚していきますよね。でもとにかく曲が早いので、分かりづらいことあったらね、またリハーサルバージョンを見直して、それでは必ず1曲できるようになりますのでね、僕と一緒に頑張っていきましょう。お疲れ様でした。リハーサルバージョンいかがでしたでしょうか。やっぱりね、要所要所難しい動きがあると思います。例えば B メロですね、足を上げて前後ろ、ここまでできたらこの足を前にしてぐんぐんといくわけなんですけども、このまま右足の上に左足を作ってしまうと、もうどんどん体が前に行ってしまいますので、右足をねぐんぐんしたら、ちょっと右足を引いたところに左足を作ってあげるとうまくいきます。その時のね、とにかくポイントはお腹が緩んでるとうまくいきません。しっかりと足を上げて膝を上げてあげる。で、そこの距離をなるべくね、離さないようにするといいです。この足が降りてしまうんではなくて、離さないようにしてやってあげると、結構姿勢っていうのは保たれるかなと思います。この右足が後ろにつく。あとですね、サビですね、足を上げる動きだけ。こういうところでね、一歩一歩の動きが難しいところがあります。よかったらね、リハーサルバージョンはゆっくりやってるとこもあるから、それでね、また見直すといい発見があるかなと思います。それでは早速ね、ちょっと休憩ができましたかね。じゃあ振りを忘れないうちに、YOASOBI さんの夜にかける本番バージョンいってみましょう。本番バージョンになります。では本番バージョンは感想でね、1個だけ動きがあるので覚えてください。足をこれぐらい開いて、息を吸って2回吐く吐く、吸ってバウンスをします。吐く。もう一度いきましょう。お腹しっかり持ち上げて2回バウンス、この時吐く、吸って吐く吐く。このようにして呼吸を整えて1曲丸ごとね、頑張って踊っていきましょう。さあ、いきましょう。まずは横の向きから、せーの。下にプッシュ、はい、ステップ、おでこの動き、はい、両手前から首から下、
回して扉を開いて、さあ横から下にプッシュ、さあ反対、おでこから前に両手下に回して、さあ右足の動き、1、2、3、ダー戻して、さあ繰り返していきましょう。しっかり止まる、もう一度頑張って止まって、右足から速いですよ、2回回す、右足上げてみよう、両手かかえて右からあっち、両つダー、さあ左足から行くよ、回す、左足です、かえて左手キャッチ、2回かな、はい、そしたら呼吸を整えていきましょう。2回吐いて、さあそろそろ立ち上がって、もう一度横から準備、2番です、せーの、はい、下に、さあおでこですね、片手ずつ前に両手、下、はい、両手広げて、さあ音違うんですけど、右足からバウンス、1、2、3、さあ繰り返していきましょう。さあもう一度、さあ出そう、さあ深呼吸してね、まずは呼吸を整えていきましょう。さあもう一度、はい、そしたら先ほどのやった動きですね、吸って2つ吐く、いきましょう、吸って、はい、2つ吐きます、吸って、しっかりお腹持ち上げましょう、持ち上げて、はい、そしたらバウンスの、バランスの動き、せーの、さあ反対、さあここに行く、夜に向かって駆け出していきましょう。はい、じゃあサビの動きいきます、せーの、バース、右足を蹴り出して吐いて、右手、さあもう一度ね、右からいきますよ、せーの、さあ繰り返し、右足蹴って両手キャッチ、はい、4つバウンス、次は左から頑張っていこう、あー早い、難しい、頑張ろう、もう一度左に、はい蹴っていくよ、左足だよ、はい左手キャッチ、はい、そしたら右足蹴って、4点右手キャッチ、はい、じゃあ最初の動きですね、吸って2つ入って、吸って、はい、ラスト。ということで、夜にかけるでした。はぁ、ということで、以上になりまーす。ちょっとね、早い動きも多かったから、ちょっとね、難しいところもあったと思いますけど、リハーサルバージョンでね、ゆっくり解説もしてるから、そこで繰り返してもらえれば覚えられるんじゃないかなと思います。やっぱりみんな曲が好きな人多いと思うので、一曲踊れたらね、素敵だと思うんですよね。ちょっとね、頑張っていきましょう。で、歌詞の世界観とかこう読み込んでいくとね、振り付けがね、いろいろリンクしてるので、ちょっとそういうのもね、分かってもらえると嬉しいかなと思います。ということで、振付師オンディがエクササイズ効果のあるダンスダイエットをお送りしております。もしもね、まだチャンネル登録お済みでない方は、チャンネル登録だけね、よろしくお願いします。基本的には J-POP や、ミュージカルの曲でダンスダイエットを作ってますので、またよかったらね、一緒に運動しましょう。本当に今日はお疲れ様でした。ありがとうございました。できてもできなくても気にしないでください。楽しくね、毎日続けられるダンスダイエットです。またね、よかったらリハーサルバージョン見直してやってみてください。ダンスダイエット、ありがとうございました。